早起きしなくても成功してるやつおるし、人脈がなくても成功するやつもおるし、自分に合った成功の仕方っていうのを見つけな。はい、こんにちは、エドワードです。今日は成功者だけがやってる禁断の習慣を教えます。知りたいか？めっちゃ聞きたいです。成功したいか？成功したいです。成功したいか？成功したいっていうのはお金を稼ぎたいっていうことなのか、はい、成功の定義って何かっていうのが人それぞれだと思うねんけど、まあ、成功って自分が成し遂げたいなって思ったことを成し遂げられた時に成功したって言えると思うよ。例えば、まあ、仕事を見つけたいとか定職に就きたいとかいう人がいれば、仕事を見つけれたり就職できたら成功や、はい。まあ、発展途上国とかそう貧しい国の人からしたら月収20万円稼げたら成功や、はい、家があって寝る場所あってベッドあって、うん、そしたら成功じゃん、はい。だから自分の成功の定義をどこに持っていくかっていうのをまずねはっきりとさせなあかんな、うん。ざっくりと成功したいって言ってもふわふわした状態でゴールのないところに走って向かっていくしかないから、そこをまず決めな。だからそのゴールをまず決めた上で自分の今の現在地がどこなのかっていうのをはっきりさせる。だからゴールがあって現在地があるからこそそこの間に線ができるんや、道ができる、はい、で生き方っていうのが分かるんやな。まずそこができてない人多いんよ。ざっくりとなんか稼ぎたいですって言って稼ぐ金額も決めてなかったり、でも今自分がもし月収20万円で100万円いくためだったら今の月収を5倍にしないといけない、そういうのが分かるやん、はい。それを分からないでなんとなくの人が多い。例えば今アメリカのじゃあサンフランシスコに来たら100万円あげますって言われたら、しかも24時間以内に行く、うん、行きますね絶対、うん。その時に何を計算した？飛行機の時間、うん、ですね。今自分がどこにいるかや。あ、そうですね。やろ、はい、今自分がどこにいるか、そこから飛行機の時間でどれぐらい行けるか、はい、で計算したわけや、はい。そうやって現在地が分かってないと無理だね、はい。例えばじゃあ1時間以内にサンフランシスコに来たら100万円あげますって言われたらどうする？絶対行きます。1時間で行けるなら、1時間行けるならやる、はい。でも現在地が分かってなかったらそれが求められへんわけよ。もしサンフランシスコに来て1時間以内に来てって言われて、自分がどこにいるか、サンフランシスコ内にいたんやったら行けるわけやん、はい。けど東京におったら行けへんわけやん、うん。そこの現在地での把握っていうのは超重要なこと。これにプラス、まあ、例えば100万円稼ぎたいです。でこの100万円の稼ぎ方っていうのが1年かけてやったのと、1年かけて100万円稼ぐ、1年かけて100万円稼ぐやったら簡単ですね。余裕やん、はい。何もすごくないやん。でもこれが1ヶ月で100万円やったらすごいです。すごいやん、はい。1日で100万円やったらもっとすごい。すごいやん。そう、この金額がすごいんじゃなくてスピードがすごいわけだ。どんだけの速さでそれを手に入れるか。だからほんまにこの金額の量とスピード速さっていうのが成功、皆さんが思う成功の重要ポイントになってくるんやな。で逆に、先に量、先に日にちを指定しようか。じゃあ1日で100円稼ぐ、何もすごくない。1日に10万円稼ぐ、まあまあすごい。1日に100万円稼ぐ、めっちゃすごい、はい。だから両方大事なんやな、スピードと量。何が言いたいかっていうと、これは密度になってくる。時間に対しての密度とかで、成功者っていうのはこの密度を大事にしてる。全てにおいて密度が大事。他に何かっていうと、例えばだらだら生活してるやつが金持ちになる方法ってどんなことがある？権利収入。権利収入だから、権利収入もまあだらだらとやったらうまいこと言ったらもうワンチャンいけるかもしれないな、はい。あと宝くじとか、あ、はい、資産を受け継ぐ、相続するとか、あ、玉の腰に乗るとかじゃないと金持ちになれへんよな。はい、結構あるけど結構なり方あるけど、まあまあ成功するための習慣何なのってよく聞く人おんねんけど、成功する習慣って人それぞれやし、成功の仕方も人それぞれだよな。ダラダラした人でも金もワンチャンもらえるかもしれん、金持ちになるかもしれん。でもこの人に合った成功の仕方、この人がじゃあどこに密度を多く持てるのか、この人はどこに密度を多く持つのかっていうのも別々やから全部違うんよな。例えばこの人の成功の習慣は早起きすることや、早起きしたら成功するんやって言ってただそれを真似したって無駄やねん。
別に早起きしなくても成功してるやつおるし、で人脈を増やさなあかんとか言って人脈を増やすことに、まあ、なんか命かけるやつ出だすけど、人脈がなくても成功するやつもおるし、成功のパターンっていろいろなんやな。自分に合った成功の仕方っていうのを見つけた。だから例えば早起きしたらその成功してますっていうのを真似して、じゃあ早起きするやん、朝5時に起きました、はい、ってやって、その日1日めっちゃ眠くて調子悪い、はい、こんなやつ成功するわけないやん、うん、じゃあ別に昼に起きたらいいやん、はい、昼に起きてめっちゃ調子がいい状態でそこから20時間仕事したりわけやん、うん、そうやって自分に合ったものを見つけたからな。でなんか飲み会に行ったってなんか無駄、お金の無駄やとか言う人も思うけど、まあ、飲み会に行くことによってストレス発散して仕事に打ち込むことができる人もいるし、で別に飲んだくれでアル中の人でも成功してる人もいるし、それはあんまおらんか人それぞれだよな。どんな成功の習慣があったとしても一番大事にしながらのはだから密度、コストパフォーマンスだったりタイムパフォーマンスだったりっていうこの密度が大事なので、密度って何？もっと具体的に言うと、うん、例えばオレンジが食べたい、オレンジを飲みたい、オレンジジュースの話でしょ。でオレンジ飲みたいんやけど目的はオレンジを摂取したいことやねん。やったらなっちゃんじゃなくてミーツメイドを選ぶわけよ。わかる？なっちゃん飲んだところで、はい、なっちゃんの中には 30% しかオレンジ果汁入ってないねん。ミーツメイドは 100% なんや。オレンジが取りたいんやったらミーツメイドを選ぶんやな。何を選ぶかや、密度が濃いものを選ぶね。効率がいい方を選ぶんや。例えば逆に水を飲みたいのにここにミニッツメイドとなっちゃんしかないときにどっちを選ぶかって言ったら、水が飲みたいんやからなっちゃんや。 70% 近く水やねんから、ここでミニッツメイド選んだら喉カラッカラなってまうやん。水が欲しいから水の密度が濃い方を選ぶわけよな。そうやって効率いい選択をしていく常に。で他にも、デートしよう、最近行ってないなデートデートするとするやん、はい、でディズニーランド行きます、ディズニーランド行きました、で1万円ぐらいや今入場料。そうですね、1万円かけました。でめっちゃ混んでました、アトラクション1個しか乗れませんでした。1日かけて1つのアトラクションを乗るのがそのデートで一番効率いいのか、もしくはララポートに行っておしゃれなカフェで食事しながら映画館見て軽くショッピングして最後景色のいいところでディナー食べるっていうプランもあるわけやん、うん、同じ1万円で1日かけるとして、どっちがそのデート相手と関係性を構築するのにいいでしょうっていう感じ。目的が何かに応じて選ぶ手段が変わってくるし、密度も選択できるわけよ。ディズニーランドに行きたいっていうのが目的なんやったらディズニーランド行って一体験するので OK やけど、その子と仲良くなりたいっていうのが目的なんやったら、まあ、いろんな体験が一緒にできる方が効率がいいわけ、うん、そういう風に選んでいくんやな。成功者はそういうことを常に考えてるの。何が一番効率がいいか、でこの商品このツールを1個買うことによっていくつのメリットが得られるかっていうのを考えて全部選択していく、まあ、どうせお金も使うし時間も使うんやったら一番効率のいい選択、濃度の高い密度の高い選択っていうのをしていかないと。で成功方法とか習慣っていうのは人それぞれやから、成功方法は自分だけのオーダーメイドをするべきやと思う。でもしこの動画を見てる人で成功したいよ、自分やったらどういうプランがいいんかなってわからない人がいるんやったら、コメント欄とかに簡単に相談書いてくれたらもしかしたら動画であげれるかもしれないし、ぜひですね、相談なんでもアウトプットでもいいのでコメント欄に気軽に記載してください。でついでによかったらチャンネル登録と高評価ボタンを押してください。以上です。Dude!